いやー、小学校ぶりぐらいですか。もう、そうっすね。走ってる最中も、これ、サード回った瞬間に、間に合うんかな、とか思いながら走ってたんですけど、やっぱ案の定、タイミング的にはアウトだったんですけど、まあ、目の前で、ポロッとしたのが見えたんで、ラッキーだな、という気持ちです。そうですね、今、こういうコロナの状況で、まあ、応援の方も制限がかかっているとは思いますけど、本当にファンの皆さんの声援も気持ちも僕たち選手に届いているので、またこれから熱い戦い、まだまだ続くので応援の方よろしくお願いします。ライオンズファンの皆さん、アップルパンチ。